なんでまた借金なんか背負っちまったんだろう。おかげでまたクエストに行く羽目に。けど高難易度のクエストに行ってドカッと稼いだとしても、その後は目減りする貯金に怯えながら過ごすことになる。やっぱり安定した生活をするには定期的に入ってくる不労所得が必要だな。こんなことを言うと悪志津教へ入信しろと言われそうだが、俺はそんなことは絶対にしたくない。ビジネスだ。日本の知識を使ってこの世界にはない画期的なビジネスを展開していくんだ。そうすれば借金だって返せるし、今後の生活の心配もない。さらに冒険者を雇って魔王討伐も目指せる。みんなが幸せになれるじゃないか。やっぱりビジネスは、お金の力は素晴らしい。ってことでクエストは他の人と言ってください。俺のことはお構いなく。いや本当にお構いなく。この素晴らしい世界に祝福を。ファンタスティックデイズ。